今夜は今後の東アジア情勢、日本の役割はというテーマでご提言をいただきます。まずは真田さん、お願いします。はい、私はですね、日本が世界にきちんと貢献できるような国にね、ここで一気に変わるべきだと思うんです。そして世界と共存をして世界を繁栄させるような、世界に必要なものやサービスをできれば日本からしか出せないようなね、そういったものが提供できるような国に変わっていく、それをね、このコロナというピンチの時代にですね、一気に仕掛けていけるようなね、そういう産官学金連携をしたね、そういう国家になっていくべきだと思うんです。そうすれば世界も日本をね、より高く評価してくれると思います。ありがとうございます。はい、続いて鈴木さん、お願いします。ちょっと抽象論ですけれども、自由を守る、いや今日あんまり話が出ませんでしたけど、やっぱり東アジアのですね、自由と民主主義ってどんどん後退してて、で香港は皆さんご存知のように、中国共産党の天下になってしまう、ミャンマーも、まあ、多分中国が後ろにいるんでしょう。ああいう状況で38人も殺された。で韓国もですね、どんどん民主主義が後退してる。やっぱりその私たち日本にいると気がつかないけど、周辺がどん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 権威主義体制に戻ってますから、ここで日本がですね、気合い入れて守るっていう積極的な姿勢がないと危ないと思いますね。うん、はい、それでは皆さんからのメールをご紹介します。鈴木さんにお伺いします。はい、大企業に属する会社に勤めているものですが、経営者が夢を持つこと、ハングリー精神を持つことが大事とおっしゃっていましたが、それを持っていない経営者をトップに持つ社員としては何かできることがあるでしょうか。2つあると思います。はい、もしその方がですね、自分で自営業をやる根性があったら辞めて自営業をなさると、でそういう根性がなかったら、自分が夢のない経営者になるように社内でこうごますっていくと、そのどっちか2つに1つあると思いますね。講談ちょっと今の自分が夢のない経営者の後を継げるように頑張れ、ごまをするって、そういうふうにおっしゃってた。そういうことですね。で夢を持つという。いや、夢も、まあそこまでから下手に夢ってなくなりますから夢のない経営者の後に、後後継者になれるような夢を持ってみたいな。何言ってるか分かんないです。まあ、それ夢っていうかせこい話ですけどね。なるほどね。まあだから、まあ昇進よくよくと生きていく手もあるわけですよね。真田さんはいかがですか。私はね、先ほどお話したように、はい、夢っていうのは何につながっているかというと、その会社のですね、成長原動力を作っていくっていうことだと思うんですよ。それは社長じゃなくてもですね、社員でも作れるはずなんですよ。なるほど。ですから自分の今のポジションや役割の中でどういうふうなことをしていったらば会社のそのキャッシュフローを作れるようになるのかというのをですね、一つ一つ考えて積み上げていく、そういうことをですね、できれば仲間と共にですね、やっていくということを、これを積み重ねる以外に方法はないです。鈴木さん、はい、千葉県の女性からこんなメール来てます。ムン大統領は3月1日の演説で、我が政府はいつでも日本政府と向き合い対話を交わす準備ができていると言いましたが、これはボールは日本側にあるのだと責任転嫁をしているのではありませんか、こういう質問です。はい、まさにその通りですね。韓国の中からも批判があって、はい、具体案も出さずに俺は対話したいって言ってもしょうがないだろうと、いうことを言ってました。はい、でまあ、詳しくはですね、今日たまたまそれに関して同じ原稿を書いてますんで、はい、デイリー新潮というところを読み取れればみっちり書いてあります。わ、はい、かりました。真田さんね、はい、今日ちょっと株価の話をじっくり買う機会がなかったんですけれども、はい、先ほど中国のバブルの話もちょっとしましたが、はい、日本の株価も、まあ、すごく上がって、でも、まあ、今ちょっと落ちてきてますけれども、じゃあ日本の今の株価というのが、じゃあ景気と連動しているのか、経済自体を反映しているのかどうか、今日コロナとの影響なんかもいろいろ伺いたかったんですけども、今の株価どういうふうにご覧になってますか。まあ、落ちたわけですから、はい、ちょっと大変だという話にはなりますけれども、はい、新型コロナウイルスの前の株価水準が日経平均2万3000円ですから、はい、それから見ればまだ上にあるわけですよね。はい、そしてじゃあここでどうして3万円を超えたのにまた落ちてきたのかというとですね、アメリカの経済がやっぱりちょっとね心配されている。そういう中でアメリカの株価が落ちる中で先進国の株価がですね、先進国だけじゃないですね、アジアの株価も総じて落ちてくるというようなことでですね、それに引っ張られて落ちてしまったということだと思うんです。じゃあアメリカの経済がどう心配されているかというと、アメリカの今の経済状況、これから2兆ドル200兆円のですね、対策を打つわけですけれども、これに対してですね、新たなその税収の源がなかなか見られない、はい、そういう中で財政を悪化させる、アメリカ経済大丈夫なのか、
しかも今アメリカの国内ではですね、さまざまなその、まあ中国や東南アジアから入れてくるものがですね、はい、新型コロナウイルスの影響によってですね、うん、荷役労働者が動けなくて、はい、荷上げができない、陸揚げができないんですよ。それによって、アメリカの国内で必要な消費財が入ってこないということで、はい、消費者物価も上がり始めてきている。コロナによって荷上げが、輸入した物資の荷上げができないから品薄になって物価が上がる。そうです、そういうことが起こってるんです。そんなこと起きるんですか。起きてるんです。それで今コンテナが、はい、サンフランシスコとロスのですね、はい、会場で滞留してしまって、でコロナ不足なんてのも、コンテナ不足なんてのも起こってるわけです。はい、その先にあるものっていうのは、じゃあアメリカでも、例えば今さんざんのお話を伺ってると、そういう問題ってアメリカはそういう問題があって株価に対する将来不安があるっていうんだったら、同じ例えば200兆円の経済対策、日本だと国債100兆発行しても、そうですね、同じ不安は日本の株価にあります。あります。だから同じように引きずられるんです、はい、ですからアメリカも落ちてくると、はい、それに対して懸念が出てくると、はい、まず親玉が、うん、まあ、危ないからということで、他の日本もアジアも、はいはい、株価が落ちるというような状況になってくる、うん、そういうようなですね、うん、循環が起こる危険性が出てきてるんですね今。循環ってつまりある程度こうなんていうか、今はですね、先進国、特に先進国株はですね、かなり連動している。投資家も同じような人たちがいてですね、アメリカがから株価が資金が抜けるとですね、その他の国々からも株価から資金が抜けていくと、こういうような状況が起こってきている。でアメリカは今申し上げたようにですね、短期の物価が上がって短期の金利も上がる一方で、長期の金利もアメリカの財政大丈夫なのかということで、はいはい、悪い長期金利の上昇が見られてきていて、うん、1.5 ぐらいまでですね。そうそう、僕とかに表あったかな、はい、これですよ。その 1.5 10年も国債ですね、はい、1.5 というですね、水準を今超えて上がってくるような状況になってきて、はいはい、これが顕在化してくると、うん、株安というものがどんどん起こる一方で、うん、アメリカの金利が上がるということで、短期的にはですね、東南アジアや韓国や中国に流れていった、日本もそうですけれども、はい、ドル資金がアメリカに戻りますよね。でドル高円安、はい、ドル高東南アジア安、うん、こういった為替の動きもです、うん、起こってくるような可能性、すでに円安ちょっと始まってますね。ちょっと始まってますね。それはこのアメリカの長期金利の上昇と連動してる話なんですか。はい、こちら金利と大きな影響 を受けていると思います。その場合の円安っていうのは、日本経済にとって円安になると輸出ドライブかかるとかってよく言われますけど、そういうドライブにはならない。今の段階では日本は大丈夫です。なるほど。日本の円ドルのですね、適正相場っていうのは大体ですね、はい、1ドル110円前後と言われています、うん、ですから、うん、まだ全然余裕があります、うん、問題は多分韓国や中国や東南アジアの通貨がこれでドル資金が回帰してくると、うん、彼らの通貨安が起こるので、そちらの方が大きな問題。しかも彼らはドル建ての債務を持ってますから。別にでもアメリカの財政当局はそれを韓国や中国を、まあ、叩くために意図的に長期金利上げてるわけでも何でもない。それは違うと思います。今マーケットはアメリカの国債に対する不安を持ち始めてると思います。アメリカの国債に対する不安、はい、これはでも物価も上がって、物価を超えるか超えないかとよく言われますけれども、はい、この金利が物価のアメリカの CPI を超えるときっていうのはかなり警戒した方がいい。警戒した方がいいと思います。まだ言ってません。はい、本日は皆さんありがとうございました。また明日です。また明日です。